キナ塾チャンネルへようこそ、塾長の石澤です。今日は2023年6月の時事問題解説をやっていきます。今回のトピックは全部で4つ。まずは、出生率過去最低。そして、漁獲量過去最低。そして、埼玉県産のサバ。最後に、富士山世界文化遺産登録10年。以上4つのトピックについて解説していきます。それでは、行ってみましょう。まずは出生率過去最低ということなんですが、はい、ここで言う出生率というのは、一人の女性が、この一生のうちに何人子供を産むかということを推計した人数のことなんですね。正式には合計特殊出生率というんですが、まあ略して出生率というわけなんですが、これが7年連続で減少していると。いうことが厚生労働省からの発表で分かったわけです。要は子供を産む数が減ってるよということなんですが、さらに今回出てきた数字というのが 1.26 という数字なんですね。一人の女性が一生のうちに何人子供を産みますかと、まあ、平均すると 1.26 人という、これ過去最低の数字なんですね。はい。もちろんですね、コロナ、新型コロナがありましたから、このね、感染の時期に当たるわけなので、これが、大きな原因になったことは間違いないんですが、それでもね、減少しているのは変わりはないということなんで、これ非常にね、少子化の問題、深刻なわけなんですが、もっと深刻度合いがわかるデータが、47都道府県のうち、なんと出生率上昇したのが2つだけなんですね。富山県と鳥取県だけが出生率上昇してるんですが、残りの45都道府県全部減少してるんですね。ということで、少子化非常に深刻な問題ということで、早急に対策していかなきゃいけないということで、国の対策注目していきたいと思います。次は漁獲量過去最低ということなんですが、ここで言う漁獲量というのは、漁業と養殖業を合わせた合計した生産量、これを見ていくんですが、なんと統計を取り始めた1956年以降過去最低を記録してしまったということで、主な原因は、考えられる原因は海水温の上昇ですね。まあ、地球温暖化というのはこういうところにも影響を及ぼしているんだなということなんですが、まあね、魚好きにとっては非常に厳しい、ね、状況になってきましたね。漁獲量が減る、要は量が減るということは、これ値段が上がるということですからね。ご家庭での食卓に魚並ぶ頻度が減るかもしれないですし、外食に行っても魚を使った料理の値段高くなってしまうということが考えられるので、非常に残念な状況なんですが、特にサンマ、スルメ、タコ類、これらの漁獲量がもう過去最低になってしまったということで、値段が上がることが予想されます。そして過去最低ではないんですが、イワシとかサバ類なんかも非常に減少、目立っているので、なんかね、魚好きの皆さん、私もそうなんですが、この漁獲量増えることをみんなで願いましょう。次は埼玉県産のサバということなんですが、はい、埼玉県といえばですね、地図をご覧いただければ分かる通り海なし県なんですね。周り全部、県、陸に囲まれてますから海なし県なんですが、その埼玉県産のサバが実はあるということなんですね。もちろん海がないので海で育ててるわけじゃありません。川とか湖とか池とかで育ててるわけでもありません。これは養殖場を作ってそこで育てているんですね。はい、まあ、なんで埼玉県かっていうのはいろいろあるんですが、この温泉の水をね、ろ過してまあきれいにする、その技術を養殖に応用しているということで、まあ、埼玉県と神奈川県の方でこの養殖技術ね、トライしてるわけなんですが、この度
この埼玉県で養殖された埼玉県産のサバというのが、無事に初出荷に向けて水揚げが行われたということなんですね。この養殖のサバというのはもちろんね、まあ、天然物も当たり前に美味しいんですが、養殖のサバは何がいいかというと、まず寄生虫が、まあ、いないということなんですね。まあ、アニキサスと呼ばれる寄生虫ですね。これが寄生してる心配がないので、刺身なんかにしても安心して食べられるっていうメリットがありますし、さらに、このサバは自然界でこう成長するのに約3年ぐらいかかるらしいんですが、養殖で餌を管理したり、その水温を管理したりすると、1年ちょっとで出荷することが可能になるということなので、まあ、先ほど漁獲量が減ってなんていうちょっと残念なお話をしたんですが、こうしたね、海なし県でもこう魚を養殖することができれば、漁獲量の減少というの問題をね、少し、解決できる、そういうヒントになるかもしれないので、ぜひこの、プロジェクト頑張ってほしいなと思っております。最後は富士山、世界文化遺産登録10年ということで、はい、富士山、世界遺産に登録してから10年が、経ちました。これを聞いて、たった10年しか経ってないのって疑問に思ってほしいんですよね。富士山といえば、もう日本を象徴する、なんていうんですかね、まあ、シンボルと言ってもいいでしょうね。外国の人に日本のイメージって尋ねられたら、それはいろいろね、今だったら大谷翔平とか人物だったらね、上がるかもしれないですし、食べ物だったら寿司とか天ぷらとか言うかもしれないですし、それこそ、アニメとかかもしれないですけど、その中の一つとしてやっぱり富士山とかって挙げられること多いと思うんですね。これはもう10年と言わず、もっと前からそうなんですけども、世界遺産に登録されたのはたった10年前と。いうことで、これなぜだと思いますか？はい、この理由、大きく2つあるんですが、1つは、尿ですね、いわゆるトイレ問題、これが解決してないというのが1つと、もう1つはゴミ問題、このゴミ問題も、まあ、非常にゴミがあふれて汚いということで、いわゆるこの環境保全の問題、これが解決できなかったので、なかなか世界遺産に登録されなかったという理由があるわけですね。まあ、それをね、ずっと申請してたんですけど、通らなくて、それを、まあ、コツコツね、少しずつか、ね、改善していって、ようやく10年前に世界遺産に登録されたということなんです。ただ、当初は富士山単独で世界自然遺産への登録を目指してたんですが、そうした問題がなかなかクリアできなかったんで、実は今、世界自然遺産ではなくて、世界文化遺産に登録されてるんですね。はい。自然遺産といえば、もう富士山だけが登録されてるんですが、世界文化遺産で登録ってどういうことかというと、この富士山はもちろんなんですが、まあ、いわゆるその周辺の環境、さらには富士山っていうのは、その、ね、信仰の対象になってたりとか、例えば浮世絵とか、そういう、とこにこうモチーフとして使われたりとか、その文化とか芸術に与える影響も大きいですよねという、トータルで世界文化遺産ということで現在登録されております。まあね、どんな形であれね、世界遺産に登録されてるっていうのは素晴らしいことなので、この富士山ね、ぜひね、守っていってほしいなと、まあ、自分も含めてね、守っていければなというふうに思っております。はい、ということで解説は以上になりますが、いかがだったでしょうか。実はまだ、やってないんですが、この時事、問題解説からですね、テロップの入れ方を変えようと思っております。まあ、すでにですね、ショート動画の方ではやってるんですが、自動の文字起こしという機能がありましてですね、この編集ソフトの中に。それを使ってちょっとテロップを入れてみようと。まあ、ショート動画だとめちゃくちゃ早く編集できるんで、これが楽なんで、まあ、ちょっと前にもお話ししたんですが、このパソコンずっと使ってるとどうしてもね、目に負担がきてきついんです。
長時間の編集っていうのがすごいきついんで、どうしても日にちを、かけてちょっとずつ編集していく、特にテロップ入れる作業っていうのは目がめちゃめちゃ疲れるんで、今まで時間かけてたんですが、まあ、これからね、この自動文字起こし、まあね、自動文字起こしっつっても、何でもかんでもね、勝手にやってくれるってわけじゃないね。多少の編集は必要なんですが、まあこれがうまいこと言って、まあね、もちろんね、読みやすさとかね、そういうのが一番なんですが、そういった、クオリティがクリアできてれば、この動画から、テロップは自動文字起こし機能、まあね、AI の力を借りて、ちょっとやってみたいなということなので、まあね、何か、見にくい、見やすいとか、なんか意見があれば、ぜひ、コメントいただければなというふうに思っております。ということで、今回は2023年6月の自問題解説をお送りしました。ご視聴ありがとうございました。